ルビックキューブに最初に会ったのはちょうど僕が大学院で建築と勉強してる時なんですね。でその頃は数学にすごい興味があって、新しい数学でその建築をどうやって変えられるかっていうのに興味があったので、ちょうどルビックキューブはなんか建築と数学をつないでるようなものに見えて、すごく興味もしました。で触るってこともルービックキューブ、手で触るってこともすごく面白いと思って、なんかそうやって手と脳がつながるみたいな感じもあったので、僕自身の脳もすごく刺激されたと思いますね。で木で今回こういう実際の家具をルービックキューブの原理で作ろうってことを考えたんですけども、木で作ることによって僕らの生活を自由にするだけではなくて、温かく優しくする力もあるんじゃないかと思います。普通の家具っていうのは動かないから扉だけ開くので、やっぱり生活っていうのはどうしても自由にならないけど、これはどんどん回転して生活自身がどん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 ぐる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 こうエネルギーを持って回るような、そんな感じがしますね。